ちゃ前ですね、ほんまに。はい。うん。12番いきましょうか。じゃあこっち上に横向きですね。ああ。これですね。よし。手組んでもらっていいですか。指クロスして。そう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 。よし。まあ、肋骨とか痛くないですか。いけます。じゃあ行きます。よっしゃ。いいアジャストやったね、今のは。いいですよ。